い、次は袖取りの掛け手について説明します。袖を取られてますから、まず守りますけれども、牽制をした手をかけるんですけれども、これはこういう状態で手首を殺さないことですね、掛け手が。ともう一つ悪い例は、こちら側からこうやってただ押さえてるだけ、こういうのはよく見受けられます。これはやはり良くない掛け手ですね。だから必ず牽制をして、小子宮側に自分の三子がかかってきちゃう。そしてその掛け手を自分の腕頭で挟むようにしながら胸につけて取っていきますね。こちらでやると分かるんですけども、反対側、牽制をします。当然もしこう守っててもちょっと緩めます。自分の小指から中指までの三指が相手の小子宮側にかかります。ここのところはポイントですね。そして親指は相手の親指の上へ重ねてきます。そして挟みながら取ってきますよということですね。ここのところのこういう状態に取られている時のこの三指が小子宮にかかること、これがポイントです。そして親指はただこうじゃないですね。親指は親指の上へ重ねるのが原則でございます。だこの取り方をしっかりと、そして自分のその掛け手をした自分の手甲を腕頭で挟むようにと。そして自分の体を寄せていきますから、力が無駄なく伝わるということですので、ただこういう感じですね。ただ押さえてるだけ、これはかかっておりません、三指が。これを取り方っていうのは非常に悪い取り方。あと掛け手をしても自分の手首は死んでしまうような取り方。これは肘を出せば、肘は顔面相手がおりますので、牽制した後顔を守りながら行くとちゃんとそのようにかかるようになっています。だからそこのところが非常にポイントだと思いますので、そういうところを正確にやってもらったら、より技がしっかりとかかるようになると思います。